もうすぐ M1 だな。いやいや気持ち悪いよお前。どうしたどうした。今のアクションはマジ気持ち悪い。何これのマジ音付き 120% ボリューム全員見たからね。俺のくしゃみの真似してもう一回言ってた。ハンマバキじゃないお前。ハンマ裕次郎が出てくる。あれ心臓さ大丈夫。陽明酒とか陽明酒とかいる。だってさ今ネタ合わせでこう向いてて、さの時にマジやばい。 M1 まで残り8日。いやいやええわナレーションやめてくれ。怖っ。まだ怖いもん今。